皆さんこんにちは、斉藤ライオンです。はい、こんにちは、猫です。まだ名前をつけてもらえてませんが、マスクはつけてもらいました。おお、うん、マスクつけてください ね、 ね、皆さんも、ね、そうですね。はい、はい、ではよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今日はですね、あの久しぶりに植物のお話をしたいなと思ってるんですけど、うんうん、あの今日ご用意したのが、うん、ペペロミア、ごめんなさい、ペペロミアペペロン、ペペロミア、ペペロミアっていう、ほうほうほう、あの、まあ、一応お花も咲くんだけど観葉植物にもなるよっていう、こういう今ね、咲くんだ、一応ね咲くみたいですよ。私もこれね今回初めてで、うんうんうん、どんな植物かなと思って、うんうん、ちょっと購入してきたんですけれども、うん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 、これねすごいね可愛らしい葉っぱでしょ、うんうん、そうだね、うん、で緑も鮮やかだし、うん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 、本当にね癒されるの、うんうんうん、こういう時にね家にねあるとちょっといいかなと思って。そうだね、家にこもってなきゃいけないしね、うん、そうそうそう、なんかいろいろ不安なことも多いから ね、 ね、うん、あるけどね、うんうん、まあ今回ねこの今の時期にねこういう植物が、出回ってるので、うんうんうん、まあ買っていただいて、これ育てやすい植物なんで、うん、ちょっとそういう育て方についてね、うんうん、ご紹介したいなと思って、はいはいはい、うん、で実はね、うん、この品種はね、うん、すごい1000種類くらいあるんだって。へー、その中のうちの一つね、ほうほうほう、もっと丸い葉っぱのね、うん、種類のもあるし、もっとツタが長いのもあるし、うん、なんかいろいろあるみたい。模様もついてたりね、うん、そうなんだね。今回ちょっと見えにくいけど、うん、模様がついてるのよ。こう 島になってるでしょ、葉っぱに、うん、そうだね、うん、まあ、そういったものもあるし、いろいろあるみたいなんだけどね、うん、そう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 、うん、で、うん、まあ、今回、うん、このペペロミアっていう、ペペロミア、うん、大丈夫、大丈夫、いつも大丈夫、うん、ペペロンチーノね、食べることばっかりだよね、いつもね、うんうん、猫ちゃんは ね、 ね、うん、まあいいや、うんうんうん、でこのペペロミアっていう、うん、植物ね、うんうん、実は、うん、増やすこともできるのね。ほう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 、挿し木にしたりして、うん、うん、でまあ挿し木にする場合ね、うん、そうだね、今の時期にできることなんだけれども、うん、最初に、うん、まあ、まず5センチぐらいの長さにね、うん、カットしてもらって、うんうんうん、でその茎を用意したら、うん、まずね下についてる葉っぱは落としてください、うんうんうん、で、まあ、小さいサイズ、うん、3号サイズの鉢とかに、うん、まあ、そこにね穴の開いてるじゃない、鉢って、うんうんうん、そこにネット敷いて、うん、まあ、鉢底石を入れて土を入れて、うん、っていう感じで、まあ、土を用意します、うんうんうん、でそこにね割り箸などで 棒でね穴を開けて、そこに茎を刺すっていうね、うん、まあ、普通なんだよ、まあまあよく普通に、ね、そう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 、うん、でまあ、そこまでしたら、うん、根が出るまでは明るめの日陰で、まあ、乾かしすぎないように管理をしてくださいと。で、まあ、乾かしすぎだと最初の頃はね、挿し木したばっかりの時はあんまり良くないので、うんうん、で霧吹きで水を与えたりとかしてね、うん、乾かさないように、まあ、まず管理をしてくださいっていう。でそれからどんどん大きくなるみたいですよ、うんうんうん、そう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 、うん、で、まあ、株分けもできるし、うん、株分けだから、まあ、鉢から抜いて、うん、まあ、土を落として、うん、まあ、1株あたり 2,3 個になるように切り分けてね、うん、ボリュームが不足にならないように、うん、土に植え替えたりとかね、うん、することもできるらしいので、うん、まあこれ結構1個2個1鉢2鉢買ってさ、うんうん、これから育てるのにさ、うん、いっぱい子供を作ってもいいんじゃないかなと。なるほど、うん、ね、増えていくわけだからね、うんうんうん、そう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 、うん、でまあ今の時期だったら、うん、そう、こういう状態だったらね、うん、乾いた土が乾いたら水をやってくださいと、うんうんうん、でね、ポイントが一つあって、まあ、直射日光に本当に当たらないところで、でも日陰はあまり良くないと、うん、難しいなだからね、季節ごとにね、うん、場所を変えたらいいよ、うんうん、まあ、室内だったらいいってことだよね。そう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 、あんまり日差しがきついところはちょっとダメみたい、うん、でも明るいところがいいみたい。そうなんだね、うんうんうん、まあ、じゃあ明るい部屋の中に置いとくか、ね、そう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 、まあ西日とか当たるようなところはちょっと良くないのかなと。なるほどね、思ってますよ。そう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 、そうなんだ、うん、これは何、やっぱしか、やっぱり
観葉植物って、うんうん、なんか育てやすいイメージあるじゃない。うん、そうだね、うん、これもやっぱり簡単なの、どちらかというと。あのね、割と丈夫だから育てやすい、うん、うん、そうなんだ、うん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 、じゃあ虫とかもつかないの、ね、あ、うん、一応ね、うん、まあ一応あのほら植物だからね、うん、虫はね、あの、うん、注意した方がいいね。ほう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 、そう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 、虫ってまあ害虫ね、うんうん、どうしたってね、こう葉っぱがほら白くなったりとか、うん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 、あれって虫のせいだからね、うんうん、なりやすいんだけど、うん、ここのこれのあのペペロミアの、うん、そうそう害虫対策っていうのがあるんだけど、うんうん、ね、ちょっと待ってよ、うん、私もこれ初めてなんで、うん、ちょっと害虫対策についてねまだ知識がないんだけど、うんうん、うん、ああそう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 、あ、うん、細菌のせいで病気になるんだって。でこれがね発生するのが、うん、春から秋にかけて、疫病と細菌病なんだって。へえ、今のなんか地球みたいになってるな、うんうん、そうだよね、うんうんうん、でね、その症状が出るのが、うん、その葉っぱに、うん、なんか模様ができるんだって。へえ、でそれがなんか広がるんだって。でそれで枯れていってしまうんだって。だからまあ大体ね、うん、何でもそうだけど、うんうん、葉っぱに出てくるよ ね、 そうね、なんか斑点みたいなの出てきたりとか、うんうん、真っ白くなって、ねね、そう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 、うん、なったりしてさ、葉っぱ見てね元気かどうかっていうのを、害虫のね影響がないかどうかって見極めるのはまあ簡単かなと思うんだけれども、うんうん、ね、で、そのまあ病気になる原因がね、うんうん、実はね、うん、カビなんだよ。そうなんだ。そうそうそう、うんうん、湿気が苦手なのね、このペペロミアって。あ、そうなの、ね。そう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 、なんかね、植物ってどっちかって湿度が高い方がいい気がするんだけど、そうでもないんだね。違うのね、うん、これはね、湿気が嫌いな植物なので、うんうんうん、やっぱりね、その湿気が原因でカビが来て、うんうんうん、カビが来るとほら。菌が広がるじゃない、うんうんうん、それでね、葉っぱがダメになるみたいよ。なるほどね。そうそう、うん、でまあ、でもその後にもし万が一ね、うん、そうなった時はね、うんうん、すぐに葉っぱを切り落としてね、うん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 、うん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 、そうかそうか、葉っぱ切り落とせばいいのね。まあとりあえずね、うん、大丈夫、うんうん、まあ、それで広がらなきゃいいわけだからね。そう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 、なるほどなるほど。そうそう、うん、あとね、もう一つ対策としてね、うん、まあ薬剤、薬剤はねどうしてもね、うん、あった方がいいかもしれない、うんうんうん、広がることを抑えることもできるし、うんうん、まあ、ハダニとかっていうのもね、まあ、害虫のね、うん、ハダニってよ、ね、あるけど、うん、それを何、害虫、ごめんなさい、薬でね、うん、駆除することができるから、うんうんうん、そういった薬剤を利用して、うん、予防することもできる。なるほどね、うんうんうん、まあ、そういうのホームセンターとか行ってる、ね、そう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 、まあそういったことでね、うんうん、なんかね、でもね、割とその育てやすい植物だから、うん、でしかもね、うんうん、そんなに高くないこれは、うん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 、500円でお釣りが来る程度、一鉢が、一鉢がこのサイズがね、うん、うんうん、安いね、うんうん、安いでしょ、うんうん、でまあ、うん、ポイントとして、まあさっき言ったけど、うん、湿気が嫌いだから、うん、湿気の多いところはちょっとやめてねっていうところと、うんうん、直射日光当たらないところでも明るいところが好き、うんうんうん、だから季節に応じて場所を変えるのはいいのかなっていうところと、うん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 、あとね、風通しの良い場所を置いた方がいい、やっぱり湿気が嫌いだから、うんうん、うん、この3つを守ったら育てやすい植物だと思うよ。これは水はあんまりやらない方がいいやつ。そうだね、しょっちゅうねあげなくてもいいんだけど、うん、まあ、土が乾いたら水をたっぷりあげてほしいなっていうのと、うんうん、あとまあ冬場もね、割と水やらなくて大丈夫な植物なの、うんうん、そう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 、なるほど、うん、だからね、もうよくね、植物枯れるのよっていう人の多くの人の共通点がね、うん、水のやりすぎなのよ。そうだよね、だいたい観葉植物ってそうだよね。そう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 、ついついなんか毎日いっぱいやっちゃってね、そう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 、うん、でね、花屋さんでもね、お客さんで相談じゃないけどね、うん、どうしたらいいのって言われた時に聞いてみるとね、うん、やっぱりね、うん、
可愛く育て、あの可愛さ余ってさ、もうね、あげないと悪い気がしてね。そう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 。毎日やっちゃうからね。枯れるから、枯れるからって言ってね、水をやってしまうんだって。でもね、実はそれ真逆なことしてるの。まあそうだよね。自然から考えたら変で、毎日洪水が来てるみたいな話だからね。そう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 。で、雨の降らない日もあるわけだからね。そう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 。だからね、割とそんなにね、あのしょっちゅうしょっちゅう、まあ。夏場はまあ乾燥気味だから、うんうん、まあ普段よりかはね、うん、あのいつもよりかは多くあげる機会が多いかもしれないけど、うん、でもね毎日そんなにやる必要ないってことよ。うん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 そうだね。汚らなぐらいがちょうどいいよね。そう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 。うん、うんうん、なのでまあ、うん、あの湿気とか、うん、あの日の当たり具合とか、うん、そういったのを気をつけてね、うんうん、あのやったら非常に育てやすいかなと思います。うんうん、それで、うん、そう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 、せっかくなんで、うん、これ実はね花が咲くんだって。うんうんうん、だけどね、ね、うん、だけどこれに気づかない人が多いらしいのよ。うん、そうなんだ、うん。そんなに大きな花がね咲くわけじゃないらしいので、ね、みたいだね。うんうん、でまあでも花が咲くかもしれないってことで、かもしれない、ね、あの見つけるかもしれないっていうことで、うん、じゃあそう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 、もしかしたら見てたらそのうち咲くかもしれない。そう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 。じゃあ我が家でも気づかないようにこう気づくように頑張らないとこう。一応ねでも花言葉があるのよ。そうなんだ、まあ花だからね。うん、ね、うんうん、観葉植物だけどね花言葉があって、うんうんうん、ちょっと知りたくない？うん、知りたいね。なんだろう。うん、実はねこのペペロミアの花言葉っていうのは、うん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 、艶やか。とかね、可愛らしさ、片思いっていうね意味がつけられてるんだって。そうなんだ。うん。なんでそんな言葉になったんだろうね。でね一応ね調べてみたらね、うん、あのその光沢のある葉の葉っぱのね、うん、様子から、うん、艶やか、うん、で 葉に淡いピンク色の、うん、なんか縦状の模様がある。うん、品種、そういう品種のね、うん、あのあるのもあるらしくて、うん、まあそれの愛らしさとか可愛らしさとか、うんうん、まあ、ハート型にも見えるねなんか葉っぱの形状から片思いっていう花言葉がついたんだって。そうなんだ、まあね、すごいよね、うんうん、まあ、見たまんまってことだよね、うん、要はね、まあ、でも名前にするとねなんかこう女性らしい ね、うん、あのね、うん、なんか可愛らしいあのイメージをね、うんうん、思い出させるね、うん、花言葉じゃない。そうだね、うん、そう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 。なるほどね。でねこれね実はまあ、うん、気にする人もいるかもしれないから一言言っとくと、うん、一応ねその風水でペペロミアっていうのはね、うん、あのいいらしいのよ。風水良くなるってやつね。風水、うんうん、そうなんだ。でまあ、うん、あのまあ、風水をね、うん、まあ、ちょっと気にしてる方がね、うん、例えば置く場所によってね、うん、まあ、いろんな効果が得られるかなっていう人のために、うんうん、あのとっても便利な植物らしいんだけど、まあ、風水ではやっぱり陰の性質を示してるから、うん、植物を置くことによってね、うん、まあ、それを調和してくれたりとか、うん、ね、プラマイゼロにしてくれたりとか、うん、まあ、プラスになったりとかする効果があるじゃない風水って、うん、でね置き場所としては、うん、あのまあ、調和とか気を鎮めるといったその効果があるって言われてる、うん、まあ、トイレとかさ、うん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 、ね、人が集まるリビングとかに置くとね いいよって。なるほど、うん、へえ、そうなんだね。そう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 、まあ、だからさ、うん、あの住んでるその家にもよると思うんだけど、うんうん、ね、トイレにねその窓がなかったらね、そうだ、まあ、ちょっとあの、ね、そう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 、あんまり良くないと思うこれは、うん、だね、日が当たらないから、ね、そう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 、でもね一戸建てだと結構あるから ね、まあ、一戸建ての方だったら ね、うん、あのね窓もあるだろうから、うんうん、かあのトイレに観葉植物っていうのはすごくいいなと思う。ちょうどいいかもね、直射日光も当たらない。そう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 、うん、あとね、まあ、トイレに窓がない方、うんうん、あのマンションとかに住んでる方とかだったら、うん、まあ、リビングに置いたらいいんじゃないかなって。そうだね。うん、そうそうそう。あとね、あの方角、うん、ね、部屋の南西方向に置いたら、うん、集中力が上がって勉強運が高まるんだって。いいね、受験生とかの場合いいんじゃない。いいかもしれないね。うん、なるほど。じゃあ、 あの改善策にも使えるのかな、もしかして。うん、よくよく調べてみるけどね、まあ、使える可能性もあるよね。葉っぱ、ね、葉っぱ系の草って出る時あるからね、うん、その時にいいかもしれないね。あ、そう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 、うんうん、まあ、たまにお客さんいるからね、あの、うん、ほら
あのゲタラボさんのさ、そうだね、あのお客さんでさ、うんうん、改善策よくね、そうそう使うからね、あの来てくれたじゃない、うん、観葉植物ないかって、うんうん、安いから ね、そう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 、そんなに高くな なくていい、いいよね、そうだね、うんうん、なのでね、うん、まあ一応そういう意味でね、うん、あの風水の意味もあるので、うんうんうん、あの観葉植物ペペロミアは、うん、あのおすすめする植物です。なるほど、はい、じゃあ覚えておきます。そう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 、ペペロンチーノと覚えておきます。ペペロンチーノじゃないからね、あのペペまで合ってるペペロまで合ってる、あの、まあ、結局さ、うん、そうやって覚える人もいる、うん、けど食べ物じゃないよ。ペペロンチーノみたいな植物って覚えておきます。全く似ても似つかないですから、まず食べちゃダメですから、はい、食べれません。猫が草を食べてはいけません。そうですそうです、うん、まあ、ちょっとうちもこれね、せっかくなんでね、うん、あのもうちょっとしたらほら、うん、鉢を変えてあげると結構いっぱいいっぱいだもんね。いっぱいいっぱい、うん、あのだいたいね、お花屋さんで売れてるね、そのポットで売れてるやつっていうのは、うん、あれは変える前提で売れてるからね、うん、あのままでそのまま育てるっていうことは、うんうん、あのよくないから、うん、あの腐らす原因だし、うんうん、あの根が詰まってね、あの窮屈だからね、うんうん、葉っぱも苦しいし花も苦しいし、なるほど、うんうん、なのでね、まあいずれちょっとまたそろそろね、植え替えしてみたいなと思って、うん、引っ越ししたいなと思って、うんうん、そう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 、まあということで、うん、ほら家に閉じこもってね、うん、なかなか ね、うん、まあ、しばらく続きそうだからね、そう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 、うんうん、まあちょっとせっかくだからスーパーに花屋さんあるじゃない、うんうんうん、だからちょっとついでにね、こういったの見てさ、うんうん、家にさ、うんうん、持って帰ってあげてさ、そうだ、ね、自然を少しでも取り入れると、うん、そうだね、気持ちがねリラックスするし、ね、あの穏やかになるからね、うんうん、私は緑を見るとね、人心がつくからね、そうそうそう、うん、おすすめしますよ、そうだね、はい、うん、まあ、今日はペペロミアのペペロンチーノっていうか、さっきちょっと早口言葉で言えない言葉だね。観葉植物のペペロミアをご紹介しました、うんうん、はい、はい、ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。はい、はい、じゃあチャンネル登録もよろしくね、しくはい、今日は失礼します、ありがとうございました、は